昨日7月の31日に新潟県信越本線の直江津駅を出発したトワイライトエクスプレスはいよいよ江差線北海道内に入りました。まもなく五稜郭に到着いたします。五稜郭ではドアは開きません。そしてここから先また進行方向へ変更して、そして札幌へ向かうわけです。トワイライトエクスプレスは函館に停車はしません。 JR 北海道管内の走る距離があまりにも短いとどうも問題があるらしく、それで停車をしないとかいう話を聞いたことがあります。そうなれば当然函館駅まで足を伸ばすという必要もなく、五稜郭駅で進行方向を変えるわけです。左奥のあたり、元快速海峡で使われており現在では解体されてしまった50系客車訓練車を見ることができました。ただいま通過しているこの区間、大沼公園のあたりです。6時45分からのご乗車の声が整いました。ダイナープレイヤーです。朝食の用意などを聞きながら、あまたここを今通過したのは小幌の駅でしたでしょうか。北斗星1号にちょっと近いようなダイヤでトワイライトエクスプレスは早い時間で北上を続けていきます。もうすでにおしゃまんべを過ぎております。さっきシャワー室からこう出てくるところでね、危うく特に服とかカーテンも閉めないで着ないで降りてしまって、ホーム上に人がいてやばいと思ったんですが、トワイライトエクスプレスはスモークガラスですからなんとかなったのでした。さて一応朝になったから、じゃあこの大きなベッド、これを大きく転換してまた座席に直してみようということになりました。トワイライトエクスプレスのロイヤルのベッドはシングルベッドですが、しかしまたこの背もたれというのかな、それを前面の方へこうガバッと倒すことによってセミダブルベッドに大きさを拡張できるわけです。ところが私がこれはちょっと初めてでしたのでよくわからず、ちょっと汚い感じになってしまいました。これはまた後ほど直したのですが、なぜか映像があまりいいもの残っておりませんでしたので、なんでこんなの残してるのかなと思うんですけどね、すいません、ちょっとみっともないところで恐縮ですけれども、まあこんなんでも大体雰囲気はお伝えできたでしょうか。さてダイナープレイヤーです。ご朝食の時間ですと7時半に呼ばれて出発。随分とこうおしゃれな朝食だなと、イタリア風の朝食でしょうか、こういう食べ物は食べたことがないな、そういったものをいろいろと食べました。なお私は半熟卵や温泉卵の類が嫌いでしたが、ここで初めて克服するということになり、現在でもまた美味しく食べております。このように美味しい紅茶、そしてこれはメロンですよね、ヨーグルトがけですか、こんな立派な朝食はなかなか食べないよ、ちょっと緊張するような朝食でもありました。列車はもうすでに東屋を出てあちこち停車も始めております。東屋の停車時間は確か7時34分だったかと思います。一旦自分の席に帰ることにいたしましょう。ちょっと景色を目をやりますと、ただいま鷲別機関区の横を通過しているところでした。当時デレ51型が JR 北海道管内での貨物列車の運用から全て退くということになりまして、そしてここにまた大量に留置をされていたのです。もうちょっと前に確か運用は終わっていたような気がしますけれども、ここに現在はもうこのように連なっている姿を見ることはできません。これはちょっと圧巻でした。役目を終えた機関車が連ねているというのは雑誌で見たものですが、ああいった光景を自分で見たのはこれが初めてでした。そしてまた朝の飲み物をいただいたわけです。こういろいろとサービスがね、頻繁に来てくれるというのがトワイライトのロイヤルのすごいところでした。北斗線のロイヤルよりも確実に豪華だったと記憶しております。ただ奥にちょっとレンズの交換のやつなんかがありまして、鉄道マニアっぽい車内がここで繰り広げられているのはちょっと残念なところかもしれません。上り別の次は苫小牧で8時50分の到着です。まもなく動線知られております車内付近を走行しております。車窓より広大な牧場をご覧いただいております。ここ車内から日高浦河方面にかけましては数多くの競走馬が生産をされております。屋上を続けるに従っていよいよ北海道らしい景色が広がり始めました。特に伊達門別より北のあたりからは JR 北海道の中でも特に美しい区間だなというふうに思います。これは山の景色が美しいという意味です。苫小牧のあたりをもう過ぎますとすぐに千歳空港が近づきます。あのあたり飛行機がいるなと思ったらたまたま映したんですが、どうも政府専用機だったようです。南千歳にもトワイライトは止まりますが、そこから先はもう次が札幌ということになります。なんだかあっという間でした。朝の9時50分には到着してしまいますから、ちょっと早いと感じてしまうのは仕方がないことかもしれません。通過中の駅は千歳です。千歳線内では0051型の10連のその加速力を発揮して他の列車にも負けじとそれなりのスピードで走っていきます。急行浜那須号は朝早い時間ですから0051が1両、それに対してその浜那須よりも編成が短いトワイライトエクスプレスは0051が2両、そういった違いがあるわけです。北広島や恵庭灘も通過、もういよいよ札幌圏内に入りました。そうは言っても一応またこのようにね、山のような区間があるというのが面白いところ。しかしこの辺りの区間を越えてしまえばもう完全に札幌市内です。確か新札幌は厚別区だったでしょうか、もうそろそろ通過してしまうはず。全ての特急列車が停車するのがこの新札幌ですが、しかし寝台特急だけは通過しておりました。この駅を過ぎてしまえばもう10分もしないで札幌に到着したはずです。
これまで直江津から確か17時間ほどの旅だったかと思いますけれども、いや大変楽しい旅でした。本当にあっという間に感じたものです。今の列車の旅はこんなにあっという間に感じることはありません。東京から新函館北斗まで新幹線で行くよりも、なんだかね、直江津やそれから上野から寝台特急に乗って札幌行く方がはるかに短く感じたものです。これ以上の高速手段はありませんでした。特急スーパーカムイに追い抜かれました。もうそろそろ平和、そしてその先、次の白石でもう一度函館線と合流ということになります。そうなりますと札幌まで残りわずか2駅、長い旅だったけれど降りるというのは特に寝台特急では名残惜しくなるものです。ついてほしくないな、できることだったら遅延してほしかったな、仕方ありません。もう間もなく降りるということが必要になります。最後のハイケンスのセレナーデに始まる車内放送、どうぞお聞きください。ご乗車お疲れ様でした。大阪から約22時間余り、距離にいたしまして約1500キロ、途中 53.85km の青函トンネル通り、日本海、津軽海峡、太平洋を望みながらの、トワイライトエクスプレス号のご旅行はいかがでしたでしょうか。あと6分で、札幌に到着いたします。札幌の降り口は右側3番線の到着です。お忘れ物ございませんよう、お手前品お確かめの上、お支度の上お待ちください。札幌からお乗り換え列車ご案内いたします。なお札幌駅に到着後およそ5分ほどで回送列車となります。そのためドアの方が閉まりますので十分お気をつけください。今日はトワイライトエクスプレス号をご利用いただきましてありがとうございました。またのご利用お待ちしております。終着札幌です。この先揺れますので私のお客様お気をつけください。ただいま札幌の気温は25度になっております。今日はトワイライトエクスプレス号をご利用いただきましてありがとうございました。またのご利用お待ちしております。札幌の気温は25度、昨日も随分涼しい立山周辺におり、また本日も大変涼しく長袖は手放せない、そんな旅になりそうです。長距離を走るロングランの寝台特急、
こういった魅力があるんだと、こんなひどい映像を昔のね、あんまりよくは撮れていない、皆さんにお見せする前提で撮っていなかった、こんな映像でもそれなりに魅力をお伝えできていればいいなというふうに思います。 JR 西日本が運行しているトワイライトエクスプレス水風号も大変魅力的で、とても乗ってみたいと思う列車ではありますが、トワイライトエクスプレス初代のその魅力とはちょっとまた違うものがあったのかもしれません。いつかまたこういった列車が多少高くてもいいから復活してほしいなというふうに本当に思います。なお、トワイライトエクスプレスに車内の雰囲気が一番似ているのは JR 四国の伊予灘物語かなというふうに感じました。到着するところでこのように客車列車特有のちょっと後ろにバックしたりというなかなか面白い走行があります。完全に札幌に到着しました。ご視聴ありがとうございました。札幌ではこのように猛烈な爆音を聞くことになります。すぐ左にはカリ24電源車、そしてこちらには2両のデーデー51型エンジンがたくさん、確かデーデー51のエンジンは大容量の2つですよね。それからカリ24にも発電用のエンジンというわけで、エンジンエリアですガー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 となっております。札幌駅のホームの端っこは大体草のような感じになるのでした。2両の10連で国鉄型のディーゼル機関車が走っているなんてすごいなと当時から思っており、いろいろとなるべく写真に残すようにはしておりましたが、やはりこれは今考えてもすごいことだったと思います。大変かっこいいことでした。結局トワイライトエクスプレスのロイヤルに乗るというのはこれが最初で最後になりました。でも1回だけでも乗れてよかったと思います。あの素晴らしいサービスを受けることができたというのは、私の今後鉄道の人生において悔いを投げ払うための、そんなに素晴らしい、いいなってんだろう、最高の体験になりました。こんなに素晴らしい体験はもうできないだろうなと思ってしまいます。ご視聴ありがとうございました。さっきも言いましたっけ。